今日ですリーグ6試合終わって広島とヤクルトが終わったら、これでセリーグは全部終わりです。で楽天がなんかあれですか、ダブルヘッダーの日、ロッテとどっかが残ってます。ちょうどオリックス、ヤク、日本ハム終わってます。どっか終わってたよね。